はい、どうも、トラ吉の無課金ハオロード阪神純正編です。今日でログインが990日目ですね。はい、まあ990日目ということで、毎回ね30日ごとにオーダー紹介してるんですけども、前回960日目から30日経ちまして、今回もね、オーダーの方ね、阪神純正オーダーの方紹介したいなと思います。あと称号もね、オーダー紹介した後に称号もつけたいなと思ってます。青柳選手と中野選手に、称号つけたいなと思ってますんでね、またそれで、強化できればなと思ってます。はい、現在2022年3月3日の21時27分なんですけども、まあ、一応ね無課金でやってますんで、まあ、これも毎回見てもらってるんですけども、エナジー購入履歴の方ですね、見てもらおうかなと思います。はい、これですね。はい、はい、ユーザー名がトラ吉、3754エナジー、うち優勝0エナジー、無償3754エナジーということで、まあ、ずっとねもう最初からずっと、無課金で一応やらせてもらってます。はい、そういう感じです。はい、それでは、オーダーの方ね紹介するんですけども、現在、リーグランク9ですね。一応安定昇格圏ということで、まあ、次、まあ、次週覇王に上がれるかなという感じですね。まあ、ここのところもずっと、覇王とリーグランク9行ったり来たりなんですけども、直近4週これ4週前ね、なぜかちょっと出てないんですけども、一応リーグランク覇王でして、で9覇王9という感じで、まあ、最近も行ったり来たりですね、ずっとね。はい、まあ、最高順位の方もリーグランク覇王323位、もうこれ全然ね、塗り替えてませんのでね、いずれね更新できればなとは思ってますね。はい、はい、それでは、ログイン990日目の、無課金阪神純正オーダーの方ね紹介したいなと思います。こんな感じです。はい、チームスピリッツが9430ということで、ログイン960日目の時よりも、100上がってます。はい、青柳選手、が入りましたんでね、シリーズ1からシリーズ2に変わりましたので、継承しましたんで、その分100上がったという感じです。まあ、ということで、まあ、打者の方はね、何も変わってないですけどね、960日目からね。はい、一応打順の方見ておいてもらいます。はい、こうですね。はい、1番近本選手、2番糸原選手、3番大山選手、4番掛布選手、5番マルテ選手、6番バース選手、7番、佐藤輝明選手、8番鳥谷選手、9番梅野選手で、ベンチがサンズ選手、中野選手、ロハスジュニア選手、糸井選手といった感じですね。はい、一応後でこの中野選手にね称号をつけたいなと思ってます。はい、まあ、打順の方もねちょこちょこ、まあ、いらったりもう入れ替えたりはしてるんですけどもね、まあ、今回2番に、まあ、糸原選手入れてるのは、まあ、結構ね選手成績で打率の方もいいんでね、ちょっと2番に上げてみました。はい、まあ、そういう感じですね。まあ、ちょこちょこいらってます。はい、で、まあ、投手陣の方なんですけども、投手陣はこういう感じですね。はい、先ほど言いましたように、この青柳選手、ファイナルミキサーでね、来てくれましたんでね、あと岩佐選手もね一応来てくれたんですけども、ちょっと岩佐選手はまだ育成、段階ですんでね、まだ入ってないんですけども、青柳選手はもう早めに入れました。はい、後でね、まあ、称号をつけたいなと思ってます。まあ、9位できれば A に乗せたいんでね、9位 A に乗せないと、前回その決勝する前のシリーズ1ではね、称号で A 乗せてたんで、まあ、コンボも今消えてる状態ですんで、まあ、これ9位 A になればまた超剛腕投手陣というコンボもつけますんで、ぜひ乗せたいなと思ってます。まあ、9位スタミナ同士も狙いますんでね、はい、そのあたりもちょっと狙いたいなとは思ってます。はい、投手陣の方も一応見ておいてもらいます。はい、こういう感じです。メッセージャー選手、西選手、ガンケル選手、青柳選手、秋山選手、藤川選手、藤波選手、岩崎選手、福原選手、スアレス選手、馬場選手といった感じですね。はい、まあ、岩佐選手ね育成終わりましたら、まあ、この馬場選手と変えるか、まあ、この秋山選手と変えるかっていう感じですかね。まあ、一応ね馬場選手、まあ、強心臓ついてるんで3715なんでね、まあ、どっちにしようかなとは思ってるんですけど、一応岩佐選手先発も中継ぎもね適正 S なんでね、まあ、どちらでも入れれるんですけどね、まあ、そのあたりまた考えて入れたいなと思ってます。はい、そういう感じですね。はい、最大コンボ上昇量ですけども、1115ということで、現時点ではちょっと下がっているんですけども、前回よりね、まあ、後で青柳選手が、9位決まればね、1200何歩まではいくと思いますんでね、そのあたりでまた、称号をね、A に乗せたいなと思ってます。はい、で合計特殊能力は360ですね。で能力チャート、こういう感じです。はい、であと最大、コンボですね、発動コンボの方ですけども、まあ、極みタイガース魂、
星5ですね。このコンボがついてまして、あと超変幻、超力戦、類いまれなる才能の団結、特殊能力360ですね。この辺りついてます。でオートグラフ、アニバーサリー、熱狂の渦、エキサイティングプレイヤーということで、この辺がまあ星3のコンボですね。はい。で先ほどから言ってます、剛腕、これですね、剛腕投手陣、ここですね、これがね8名になればあの超剛腕投手陣という、星3のコンボつきますんでね、青柳選手につけたいなと思ってます。青柳選手ね、ぜひ QA に乗せたいなと思ってます。はい。でまあ途中両打線とか、まあ、この辺もね、あまあこれ8名になればね、パワー A が8名になれば超重量打線とかつくんですけどね、まあその辺はちょっとなかなか難しいかなと、すぐは難しいかなと思ってるんでね、ゆくゆく、まあ、狙っていけばな、いければなと思ってます。はい、はい、こういう感じでコンボ出てます。はい、はい、ログイン990日目の、まあ阪神無課金阪神純正オーダーの方ね紹介させてもらったんですけど、まあ960日目からまだね100しか上がってないんですけども、一応岩坂選手入ればあとまあ100ぐらい上がるかなという感じなんでね、まあコツコツ強化していければなと、なるべくね覇王維持とかね、先ほど言いましたあのリグランク覇王の最高順位とかね、その辺ちょっと塗り替えていきたいなと思ってますんでね、まあ頑張ってコツコツやっていきたいなと思います。はい、そういう感じですね。はい、それでは称号ですねつけたいなと思うんですけども、中野選手と、これですね、中野選手は、1回だけ、まあ一応あと3枚残ってるんですけども、1回だけ、まあ極主なしで、1回だけやるかなと思ってます。で青柳選手は、まあ一応8枚、まあ一応ねレベルマックスじゃない A ランクもまだ1枚あるんで、一応9枚あるんでね、現段階でもう5枚使って、まあそうですね、1回目から4回目までは極上なしでいって、5回目は5枚使うかなと思ってます。はい、まあ一応9位には絶対乗せたいんですけども、9位とスタミナ同値のねの方もちょっと狙いたいなと思ってるんで、5回やろうかなと思ってます。まあ、5回、そうですね、決まった段階でやめますけどね、9位スタミナ同値とかね決まればその段階でやめますけど、一応5枚は用意しました。はい、それでは中野選手からいきますね。中野選手の場合はですね、まあ一応、まあ、ミート70、パワー62、走力79ということで、まあ同値になるとこはないんですけども、まあできれば走力、そうですね、A に乗ればいいかなという感じですけども、まあそうですね、あと強心臓とか勝利の下とかついてくれればいいかなという感じです。はい、まあ極主なしで1回だけですけどね、いきます。いきます。極主なしでいきます。称号ついてほしいです。お願いします。さあ何とか極意書なしなんでどうでしょうか。おーミート1万。はい、まあまあまあいいです、全然いいです。はい、ミート1だけ上がりましたね。はい、まあまあ全然いいです。はい、ベースの変更で、青柳選手はまあ先ほどもちょっと言いましたけども、9位79、制球76、スタミナ80なんで、まあ9位1だけ上がればそうですね、9位スタミナ同値の A なんですけども、まあ、その称号なんですけど、まあ、一応この9位自慢ですね、あとはこの好投手、これもいきますね。で、あと何いけるかな、あとはですね、これもいきますね、技巧派もいけますね。はい、であとミスターコントロールもいきますね。はい、まあこの辺り、そうですね、9位自慢、これでも全然いいんでね、まあ来てほしいなと思ってます。一応まあ5回しますんで、4回目までは極主なしでいきます。はい、まずは1回目いきます。お願いします、極主なしです。9位1だけ上がってくれればいいです。おお、いいのついてる、魂の投球、これは星4、ちょっとめっちゃいいのついたな。同値じゃないですけど、これはいいですね。はい、これまあ一応保険で いきますわ。ほんでもう5枚は使わないですわ。あと3回、なしで行って同値だけ狙います。はい、これめちゃくちゃいいのつきましたね。はい、それでは、あと3回、極意書なしで行きますね。同値狙いで行きます。行きます、9位プラス1お願いします。極意書なしです。おお、圧倒的な9位、これは違うな、あ9位プラス2ですもんね。魂の投球でいきます。まあまあでもいい、もう魂の投球ついてるんでちょっと一安心ですけどね。はい、
それでは3回目いきますね。これも極意書なしでいきます。いきます。9位プラス1お願いします。さあどう。おお、請求自慢違うな。まあまあまあいいです。これ請求プラス1ですよね。はい、魂の特急で。はい、それでは最後いきますね。はい、この最後ですね、極意書なしでいきます。道地9位スタミナ道地の A で決まってほしいです。お願いします。さあどうか、最後に来い。丁寧な投球、絶対違うな絶対違うな。もう9位マイナス1ですもんね、これダメですね。はい、まあまあ、 魂の投球つきましたんで、これは全然いいですね。これでまあ、超剛腕投手陣の顧問をついたんでね、これでいきます。はい、変更しません。はい、これでいきます。9位81、請求78、スタミナ80ということで、はい、まあこれで9位型ですけどね、9位 A に乗れましたんで、まあ良かったかなと思います。はい、はい、今回こんな感じですね。ログイン990日目のオーダー紹介と、あと称号チャレンジの方ねやらせてもらったんですけど、まあ中野選手は、ちょっと微妙な称号でしたけども、青柳選手にね、星4の称号ついたんで、まあ良かったかなと思ってます。はい、はい、今回こんな感じです。また動画上げますんで見ていただけるとありがたいです。以上、トラキチの無課金覇王ロード阪神術編でした。